んせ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 ん始まるよ。つんちゃん、はい。どうしたの？ちょっとね、お母さんがね、今日おれへんから、あら。また、一人飯作るわ。そうなの？ローソンのカップラーメンがね、カップラーメン？美味しいって聞いて。ああ、全粒粉入りのやつだ。コクうま担々麺と、うま辛スーラータンメンっていうのを買ってみました。今日はうま辛スーラータンメンにしたいと思います。はあ？ただお湯注ぐだけでしょ？作ってるとこいる？ああ、そっかそっか。どうしても作ってるとこ見せたいんだね。中はこんな感じです。つんちゃんちょっと見に来ました。蓋してくれてんの？どうでしょう？つんちゃんもさ、見るのは初めてだから気になっちゃうよね。おい、なにちょっとだけ。近い。見てるだけじゃんかよ。僕の昼飯や。つんちゃん、は湯注ぎたいねんけど。注げばいいじゃん。ほら、注ぎなよ。すごいこの体勢大変やねんけど、取りながら。注げばいいじゃんか。ほら、どうぞ、注ぎなよ。はい、注げばいいじゃん。にゃん。にゃん。カップラーメンさんどうも、ちょっと失礼。穴があったら入りたいもんでして、ちょっと、サイズ的にダメか。入れないか。入れると思ったんだけどな。ダメなのか。もう一回チャレンジしてみますね。ちょっと失礼。入れるかも。おい、なんでそうやってさ、つんちゃんがチャレンジしていることを止めちゃうわけ？やってみないとわかんないじゃんかよ。もう、そうやってさ、つんちゃんのやることなすこと全部ダメ言っちゃってさ。いただきます。お母さんがいなくて、黙々とただ食べるだけでしょうから、お父さんの心の声をつんちゃんがやりたいと思います。今中に入れたのは特製ラー油です。いやー、めっちゃ熱そうやな。これ夫婦せんと食べたら大やけどしてまうで。ほな、いただきます。まずは豪快に一口。うまいやん。そして豪快にもう一口。なかなかええ味してる。豪快にすする自分に酔ってる模様です。ここで油断したらやけどしてまうで。最後まで気を抜いたらあかん。ここでスープを一口。これはリピートしてもええな。ってな感じでしょうかね。いやー、今日はやけどせんで済んだわ。よかった。そうしよいやー、お母さん早く帰ってこないかな。皆さん、お母さん帰ってきましたよ。今日の夕食は何かしら？そう、これ。美味しそうだ。見てよし、嗅いでよし、最高だ。お父さんさ、お母さんに内緒でカップラーメン食べてたこと、ちゃんと伝えときましたからね。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。とても嬉しいです。引き続き、つんの成長を一緒に見守っていただけたら幸いです。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。